音声操作で、お絵かきアシスト、ショートカットキー覚えられない、もっと時短したい、肩こりひどい、絵かきさんへ。この動画では音声認識アシスタントアイリスの基本的な設定や音声コマンドの登録方法などを解説していきます。アイリス、連続モード、半時計90度、下のレイヤーへ、新規レイヤー、レトロ聞く、このようにキーボードに触ることなく声だけでショートカットキーを入力したりツールを切り替えたりすることができますので、よりお絵かきを効率よく行えます。それではこれから設定方法を解説していきますが、その前にソフトをインストール後、クリスタで音声認識アシスタントが使用できるように必ずこちらの設定をしておいてください。キャラクターを起動後、右クリックして音声認識をクリックし、チェックを入れて音声認識を有効にしてください。倍率でキャラクターの大きさを変えたり、不透明度で表示を薄くしたり、こちらで常に手前に表示することもできますので、お使いの環境に合わせてご利用ください。続いて環境設定をクリックし、ペイントソフトへのパスの横にある参照をクリックして、クリスタのファイルを選択してください。大体はこちらの C ドライブに入っていますので、こちらをクリックし、画像の順番でファイルを開いていってください。最後にこちらのファイルを選択し、開くをクリックしてください。これでクリスタで音声認識アシスタントが使用できるようになります。他に Photoshop やイラストレーター、Blender などのソフトも同時に登録できます。最後に保存、OK を押して終了してください。続いてクリスタで設定しているショートカットをアイリスに設定する方法を解説します。クリスタのショートカットはアイリスの読み込み機能を使うと、一つ一つ手作業で入力せずに一気に読み込むことができます。アイリスのショートカット設定にはクリスタの初期設定のショートカットキーがすでに設定されています。クリスタの初期設定のショートカットのみの使用であれば、何もせずこのまますぐにクリスタでアイリスを使用することができます。クリスタのショートカットをご自身で変更されていたり追加で設定している場合は、それらのショートカットを一気にアイリスに読み込むことができる読み込み機能で楽にアイリスに設定できますので、これから読み込み機能を使った設定方法を解説していきます。クリスタが立ち上がっている場合は一度終了してください。まずはキャラクターを右クリック後、ショートカット設定をクリックします。読み込みを選択後、動画の順番でファイルを開き、最後にこちらのファイルを選択してください。開くをクリック。これでクリスタで設定したショートカットをアイリスに一瞬で読み込むことができました。 OK を押して終了してください。続いて音声コマンドの登録方法を解説します。音声認識アシスタントにすでに設定されている音声コマンドではなく、ご自身で自由にコマンドの読み方を変更したい場合は追加で音声コマンドを登録します。
音声コマンドの登録は、読み込み機能でクリスタのショートカットを音声認識アシスタントに設定した後、キャラクターを右クリックし、ショートカット設定をクリックしてください。今回はキャンバスを反時計回りに90度回転のショートカットに音声コマンドを追加したいと思いますので、編集メニューからこちらをダブルクリックし、コマンド編集のダイアログを開いてください。続いて命令読みに入力していきます。今回はコマンドを読みやすいように短くするため、このように入力してみましたので参考にしてみてください。命令読みへの入力はいくつか注意点があります。命令に入力するのは漢字でもカタカナでも大丈夫ですが、全角文字で入力してください。読みは実際に声で命令していただく文章になりますので、音声が認識されやすいように全角のひらがなで入力してください。あと気をつけていただきたいのは、こんにちはのはは、わに、何々へのへはへと入力、動作などのうは動作と伸ばして入力してください。音声の認識率を上げるポイントとしては、2文字より多い文字数で入力するのがおすすめです。セリフなどの長い文章は全角の当点をつけると認識率がアップします。以上を踏まえ入力していただきましたら、こちらのプラスマークを必ず押してください。なお、読み方を複数登録したい場合は、続けて命令と読みに別の文章を入力後、プラスマークを押すことで複数登録することができます。登録が終わりましたら OK を押してください。最後にこちらの保存 OK を押して終了してください。続いてご自身でダウンロードしたブラシをアイリスに設定する方法を解説します。ダウンロードしたブラシは読み込み機能で読み込んでもアイリスには反映されませんので、ブラシの音声コマンドとショートカットキーをアイリスに設定する必要があります。流れとしましては、クリスタで設定しているブラシのショートカットを確認メモをし、音声認識アシスタントに音声コマンドとクリスタと同じショートカットを設定します。今回はレトロ色菊模様ブラシの登録を例に解説しますので、まずは動画の順番でクリスタのショートカットを確認メモをしてください。設定されていない場合は設定し OK を押してください。メモをし終わりましたら、アイリスのショートカット設定を開きます。グループを作って整理したい方は、こちらのグループラベル追加を押して好きな名前でグループを作成してください。グループができましたらクリックし、こちらのコマンド追加のボタンを押してください。コマンド追加のダイアログが開きましたら、ラベル、メッセージ、命令、読みに入力していきます。今回はこのように入力してみましたので参考にしてみてください。メッセージは命令時にキャラクターの上部に出るメッセージになりますので、キャラクター風に入力していただいてもいいですし、ご自由に入力してください。入力し終わりましたら、こちらのプラスマークを必ず押してください。入力が終わり、プラスマークを押していただくとこちらへ登録されます。違う読み方で読んでしまうかもしれないといった場合は、続けて入力していただき、プラスマークを押していただくと登録され、どちらの読み方でも切り替えできるようになります。終わりましたら OK を押してください。音声コマンドの登録が終わりましたら、
クリスタで確認したショートカットを音声認識アシスタントにも設定していきます。設定したいコマンドを選択して編集を押すか、ショートカットをダブルクリックし、クリスタで確認メモしたショートカットを入力します。最後に保存 OK を押して終了してください。それではアイリスが認識するか確認していきます。まずは連続モードでキャラクターの名前を省きます。アイリス連続モードで命令だけにすることが可能です。連続モード終了で元に戻すこともできますので、その時々に合わせて使い分けてみてください。アイリス連続モード、半時計90度下のレイヤーへ、新規レイヤー、レトロ聞く、全選択、消去、選択解除。さらに詳しい解説はキャラクターを右クリックして表示されるポップアップメニューからヘルプを押し、マニュアルでご覧ください。